上手だろ。ああ、ブレなんか外れがないもん。イベントしたの？そういうことじゃないよね。これ。これ買ってよかったわ。まだ何もしないけどな。していかないといけない。動画のストーリーは上がってないよ。全然上がってないでしょ。